大神です。ウォン大神。これ入り口なんでゆっくり行こうと思います。大神来ました。毎年来るんですけど、ほんとここ綺麗。ライオンロックって言います。あれ、広東語はシージーさんですね。獅子の山ですね。でこれはウォン大師の上にあります。Don't you know